さんこんにちは、リリーです。今回の動画はイメチェン動画、バッサリ髪切ってきました。ほんでね、色も久々ブリーチもしたし、もう日頃の鬱憤ぶっ飛ばしてきましたわ。ということで始めようと思うねんけど、オープニングの動画からね、音声がちゃんと撮れてなかったというハプニングなので、もうこのまま美容室からの映像でお届けしようと思います。美容室に着きました。この髪とお別れ、ドキドキです。いよいよです。めっちゃ長ない？ 5、6 年は余裕で伸ばしました。ヘアドネーションは30センチ以上とか31センチ以上からかもしれないんですけど、もしかしたら使えるかもなので、ちょっと今まとめていただいてこれを切っていこうと思います。このぐらいにする予定なんで、はい、一応長めに。うわー、かっこいい。めっちゃ切れるんで。はい、いくよ。切れました。楽しいです。反対もいい。いいですか。いきます。うわー、あー、切れた。どのカットは夏美さんに。うわ、ありがとうございます。うわ、伸ばしてきます。室内やから分かりにくいけど明るいです。最初のハイライター、めっちゃ綺麗な色。え、何回抜きました？前頭は3回でインナーは6回です。えー、すごい。やばい、もうじゃや。すごい、それは綺麗な。大変なことになっちゃいます。ね、私3回か4回伸びたから、ね、ゴムみたいな、ピロン、プチッとか。めっちゃ綺麗、かわいいな。元の傷とかもあったりか。あー、でもそれでかいですよね。えー、意味わかんない。こういうのはもう生まれ持った才能やから。ほんまに、いい色。よかった、いい色出た。めっちゃいい色だって、濡れててこれやったら乾いたらほんといい。全然ちゃいますね。めっちゃかわいい。じゃあ切っちゃいます。はい、すでにもう変化って嬉しいです。ここから仕上げのカットもしてもらいます。ということで、はい、バッサリ切ってきまして、すごい雰囲気変わったと自分では思うんですけど、どうでしょうか。いやー、いいですね。今日とかね、こんな感じでピンクのパンツを履いて甘めな色を着てたんですけど、髪の毛をショートにするとこんなピンクとかでも甘すぎず大人可愛くコーディネートできるんちゃうかなと思って、すごいワクワクしております。今回のイメチェン大成功ということで、すごい私事ですがイメチェンしましたという動画でした。それではまた次回の動画もお楽しみに。バイバーイ。